さあお話ししましょう。取り返してきてやったぞ。待っておったぞ。まあリンクは100歳超えだから、ルージュちゃんいくつかな、15とかかな。ふふ、語らずともよい。これでもこのゲルドの族長だ。お前から溢れる神器の力ぐらいわかるわ。わらわは見ての通りまだわらしじゃ。民の目はみんな温かいが、それがわらわにとっては辛いこともある。ルージュは雷の力使えるんですかね。ウルボザ様は使えてたけど、まあ、英傑ではないから使えないのかね。一日でも早く真の意味で族長として認められねばと気負っておったが、神器を盗まれた時は正直目の前が真っ暗になった。そんな中、お前が訪ねてきてくれたのはウルボザ様のお導きであろう。うんうん。さあ兜をここへ。本当？本当にこの兜？いやなんか面白い兜。これ本当にここ？どうだって。え？これで思い出すのリンク。え？ 100 年前もしかしてこれウルボザ様が被ってたとか？なんだなんだなんだ。まあ、ウルボザ様雷使うからこれ被ってないと周りの人危ないもんね。お、バーナボリス。青いから落ち着いてますね。まだ。ああ、このシーン、厄災の目次録であった。ウルボザ様はゼルダ姫のお姉さん役というか。さすが、お姫様好きの騎士だ。今日の調査も張り切ってたからね。疲れが出たんだろうさ。で、どうだい？この子と仲良くできてんのかい？こういう世話好きなんですよね、ウルボザ様は。そうかっこいいよね。でも、勘弁してやりなよ。お姫様は、あんたの背にある剣を見るたび、落ち込んじまうのさ。自分はハイラル王家の出来損ない、だって。リンクもそういうの感じ取れない人だから。それはあんたのせいじゃないんだけどね。ウルボザ様が教えてくれると助かるね。と頑張ってきたんだよ。封印の力を得るために小さい頃から毎日毎日祈りの修行。冷たい泉で無理するもんだから熱出したり倒れたり、それでも力は得られなくて、せめて自分にできることをって異物の研究まで始めて、本当にいい子なんだ。これはこれで惚れちまうな。守ってやるんだよ。前回リンク君かっこよかったけど、あんたがね、ウルボザさんのが男前だわ。冷えてきたね。そろそろ起こした方がいいな。あ、これは。ん？ああ。ウルボさん、何ですか今の。かっこいい。ああこの時あったのか。てかウルボザ様の髪の量だとこれかぶれねえよな。誰が使ってたんだ。神器だからそんな持ち歩きするもんじゃないと思うけど。どうした、ぼーっとして。まあ感傷に浸ってましたね。リンク君も楽しかったんでしょうね、あの時は。それよりもどうだ、似合うか。かわいいな、ルージュ。大きすぎ。いや、でもちょうどいいんじゃない？似合うよ。そうか。照れてんのかな。神獣バナボリスが徘徊している場所だが、神器を捜索している間に大きく変わった。いずれ町にも危険が及ぶやもしれん。わらわは族長として、ゲルドの民として、何としてでもあれを止めねばならぬ。共に行ってくれるな。あ、今行くことになるのか。どうしよう。まあ、いっか、行くか。乗り込むあたりまでやろうかな。
なんだろうな、戦いの前だというのに。お前の一言でこうも心が落ち着くとはな。まあルージュ様が大先輩と崇める、ウルボザ様の仲間ですからね。ん？よくよく見たら後ろにいるね、バーナボリス。歩いてるね。はあ、ん？わらは先に行っておる。町から南東にある監視所で落ち合うとしよう。ナボリスには砂ざらしに乗らねば近づけん。監視所は町からそう遠くはないが、腕鳴らしも兼ねて砂ざらしで来るといいだろう。わらわらの、あ、はい、砂ざらし。パトリシアちゃんと共に待っているぞ。あのパトリシアちゃん使えねえんだよな。にしても、やっぱり大きいな。どれ？ああ、あれね。ちょっとだけ見えるね。うん、じゃあ行きますか。ゲルド秘密クラブの場所ぐらい知りたかったな。どこにあるのかしら。まあ行きましょう。監視所は？そこに見えるところでいいのかしら。どれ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 。パトリシアちゃんと一緒にいるのかね。ありがとう。名前なんてつけよう。赤池。なんだっけな。こんな色のゾイドがいた気がするな。まあいいや。この中にいるのかしら。あんまり綺麗な建物ではないけど、まあ監視所だからしょうがないか。こんにちは。驚いたな。ソープ、いい名前だね。まさかあんたみたいなちっこいのが来るとは。ん？本当にあれと戦えるのか。なめんなよお前。しかし族長様に認められたというのであれば何か理由があるんだろうな。族長様ならこの監視所のてっぺんでお待ちだ。早く行くんだな。寝る。寝ることしかできない。あ、宝だ、宝だ。目の前で取るわ。ゲルドの弓？いらん。てっぺん。どうやって登るのかしら？ここかい。乗り込むまでに一悶着あるのかな？乗り込むこと自体は楽なのかな？え？え？こっちじゃなかった。あっちかい。めんどくせえな。おい。ああ。ダメなの？ダメなの？パラセールから一気に。くそ。向こうに、ナボリスくんは、見えないな。砂嵐で隠れてるな。なんかでっかい生き物の骨みたいなのがあるんだよね。あれ出てくるかな？ああいうね、背骨っぽいのとか、肋骨なのかな、あれは。なんか砂クジラみたいな、そういったもんがいるんかしらね。戦ってみたいもんだけど。あ、お前今つけてんのそれ。見えるか、真珠バナボリスは目前だ。しかしあれに近づくためには砂ざらしを使わねばならぬが、覚悟はいいか。まあ時間大丈夫だな。行きますわ。ふっ、そうでないとな。まずは砂ざらしに乗ってあれに近づく。先導はわらわが行おう。お前は隙を見て。あ、あれの四つ足を爆弾矢で撃ち抜くのだって、そんな初耳だぞ。そうだったの？ナボリスは血の力を得て駆動している。そこを狙えば必ず動きを止めるはずだ。あー、バルッタの時みたいな感じにやるんだな。だがあれから放たれる落雷は凶悪だ。一撃でも食らったら致命傷は免れられない。まあ一発くらいなら。誰だっけ、ゾーラ族の英傑。忘れたけど、まああいつの力があるから一発は耐えられんじゃねえのかな。この雷鳴の兜があれば落雷を退け、お前を守ることはできよう。しかし兜の力は遠くには及ばない。わらわから離れすぎるとお前を落雷から守ることはできん。それだけは忘れないでくれよ。これリンク一人で行ってその兜もらった方が楽なんじゃねえか。お前来る必要ねえぞ。あとは傷を負い戦闘が困難になったらこの監視所まで撤退すると約束してくれ。決して無理はするでないぞ。
おお。案外考えてくれてた。これはわらわの爆弾屋だ。少ないが使うがよい。20%ね、よいしょ。では最後の確認だ。覚悟はいいか。いきまーす。まあちゃちゃっといってね、奪還していきましょうや。さて、少し離れてくれるか。なんで使えねえパトリシア連れてんな、おめえは。我が名はルージュ、正当なるゲルド王家の末裔なり。真珠はナボリスを沈めんがため、今こそ仁義の力にすがる時が来た。ゲルドの使徒たちよ、イカズチを持って我が声に応えたまえ。おおお、何何何、こんなんあんの。はあ、この周りにいなきゃいけないのね。やっぱりお前かぶんな。あ、でもそっか、ゲルド族の神聖な子孫だからこそ使える力なんだな。お、これが神器の力か。力がみなぎってくる。君、爆弾や撃ってください。かわいいな。では行くぞ。ウルボザ様、どうかリンクとわらわをお守りください。ウルボザの姉貴、もうほぼ兄貴だな、あのイケメンは。ウルボザ様はどっちかっていうと雷放つ側だから敵なんじゃないか。なるほど、二連休じゃなくて、オッケーの意味、リザルボーにして、爆弾屋で行きましょう。これ勝手にダッシュしたら？ああ、まあ一応合わせてくれるっちゃくれんのかな。でもどこ？いなくね？バーナボリスはいないよ。ん？ああ、いたいた。正面に見えますね。でも砂嵐ってちょっと見えないな。試練の祠をキャッチ。祠は今どうでもいいっていうか、祠がうるさいから切っときますか。シーカーセンサーオフ。はい。いや、見えなくなったな。これいきなり現れても困るな。ん？どこ？まあ、足は光ってると思うから照準はつけやすいと思うけど、あと今寒いね。寒いよね。くっせえ防寒着つけるかしょうがねえな。お、今そうだよね、助走してる必要はないわけだよね。あ、ルビーの頭飾り、これ体感寒さガードで、うん、これでいいわ。まだダッシュしちゃいま、ああ危ねえ危ねえ。ん？なんか凶悪な。近くに寄れっていうか、うん。ああなるほど、足が紫に光ってるけども、あそこにぶち込めばいいわけだな。ほい。あれ、ちょっと遠すぎるか。よしよしよし、やってるやってる。っていうかお前早いよ。はい。ん？どうかな。後ろ足2つはいけたな。やばいやばいやばい。前足2つ結構上の方を狙わないといけないかな。あーダメだ。これはあれかな、一心の弓、つまり遠くまで狙えるこの弓。いや無理だな無理だな。いけるか。あらー、これどうだ。はい、やばいやばいやばい、死ぬ。結構やりにくいですね。とりあえず離脱してで、こういう、あ、やばい、死ぬ死ぬ死ぬ、助けて、来て来て、危ない危ない。あ、死んだ。あれ、あ、なん、大丈夫じゃん。そうだな、
なんか分かってきたわ。こうやって減速。とりあえずまあ、ずっとこの中にいなきゃいけないってわけじゃなくて、よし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 。でおそらく撃った後は、ああ、そう、ああ、全然当たんねえな。おおおお、あと右の前足だけか。よし、行け。ええ、今だ。よし、これで終わったんじゃねえの。ああ、行けましたね。いやー、時間かかった。顔かっこいいな。背中の二コブからなんかエネルギーなんかでなんかして電気でも走ってるんですかね。ちょっとダメだ、何の説明もできなかった。この子のもう心中操作は何があるのかな。まあ、背中の弾を操作するのかな。うん、やっぱり美人。わらわではナボリスを沈めることができない。ここからはそなたに託すしかない。うん、ハイヒールだった今。砂漠で、おお、やるねえ。エピソード1のクワイガンジンみたいなことするね。まあ無事乗り込みましたので、リンク頼んだぞ。今回ここまでにしますか。はい、じゃあまあ乗り込めましたんで、次回は、普通に歩いてる。次回はこのナボリスの攻略ということにします。今回これで終わりと。ワープできるようになった。あ、懐かしい顔だね。兄貴。あんたは必ずここに来る。私は、そう信じてたよ。お前なんで殺された、杖だろ、めちゃくちゃ。ガノンに乗っ取られたこのナボリスを取り戻しに来たんだろう。うん、まあいつも通りだよね。まず内部の構造を示したマップ。うわぁ、なんかイランガーディアンいるわ。ここで殺されたのか、ウルボサ様。雷落とすぐらい強えんだから。あそこへ行くんだよ。ガノンの敵とか普通に殺せるかなとか思うんだけど、そうではないのかね。100年前の厄災の目次録、まあやったらわかんのかな。じゃあここまでにします。おお、足面白いね。次回ここ攻略ですね。ご視聴ありがとうございました。